どうも、皆さん、こんにちは。いつまでもダラダラとゲームしてたい中の人、エルザです。ロビンの実装まで、あとちょっととなりましたね。アップデも近づいて盛り上がってきてるのかなと思います。そこで今回は、星5調和キャラの性能をバフの実数値などを調べて比較していきたいと思います。基本的には各キャラクターは相性があるので、間違いはないかなというところなんですが、一度性能を整理するのは大事かなと思います。特にロビンを引くにしても他の調和との違いがわからないとなんかちょっと困ったなっていうこともあるかと思いますからね。今回の比較内容としては全員がテンプレベル10で比較をしていきたいと思います。また今回の比較に関してなんですが、実戦というよりも数値に目を当ててやっていきたいと思います。それでは早速解説していきます。まず各キャラクターのバフについておさらいをしていきましょう。ブローニャに関しては工場キャラながら未だに優秀な調和キャラとなっています。性能としてはスキルでよだめアップと即行動を付与することは可能です。追加能力でデバフ解除も可能で、アタッカーを無理やり動かすということができますね。必殺技は全体の攻撃力アップと会心ダメージアップを付与となります。特殊効果がないので純粋なバフを配る性能になっていますね。続いてルアンです。限定調和1人目のぶっ壊れ性能を持ったキャラですね。性能としてはスキルで全体の余ダメージをアップする他に、弱点撃破特攻率をアップしてくれます。しかもテンプで性能を伸ばすことができるので、このあたりが結構強いんですよね。必殺技は全体性貫通アップと弱点撃破した敵を一度行動不能状態を延長することが可能という点ですね。スキルと必殺技で味方の攻撃を通しやすくしつつ SP の管理もできるのが特徴となります。続いて花火です。ブローニャと同じ行動バフを持ちつつ味方の火力をアップできるサポーターとなっています。性能としてはスキルで行動時を 50% アップし、会心ダメージをアップしてくれるので、アタッカーの火力を簡単に伸ばすことができるっていうのが特徴ですね。必殺技 SP 回復と夜なめバフの付与となっており、アタッカーの手数を抑えることなくガンガン攻めれる性能となっています。今まで SP 枯渇が目立ったアタッカーをより輝せる性能となっていますね。最後にロビンです。実装間近のキャラで余ダメと攻撃力アップが魅力のバッファーとなります。性能としてはスキルで3ターン継続のバフを付与することが可能で、 SP 管理がしやすくなっていますね。必殺技は攻撃力3章で全体に攻撃力バフを配りつつ追撃をしてくれる新しい性能となっています。他の調和キャラと違って必殺技の時に行動に不能になるので、この影響力がどうなるかが気になるところとなりますね。各キャラクターについてはこんな感じですが、並べてみるとそれぞれバフの付与対象や効果の違いなど扱いが様々ですね。味方の火力貢献なのか敵のデバフなのかにより味方との相性は変わってくるかなと思います。それでは簡単にバフの種類などの振り返りができましたので、続いてはスキルと必殺技のバフの数値を見ていきたいと思います。ブローニャに関しては単体に対してのダメバフをアップしつつ即行動が付与できるため、初動や中盤で活躍するっていうのがありますね。またデバフ解除もできるので、行動不能のアタッカーも無理やり行動させれるのは花火との差別化になっています。続いてルアンです。ルアンは余ダメアップでアタッカーの火力を上げつつ弱点撃破特攻率や全ダメージアップなど様々な効果がありますね。その他にも速度アップや撃破のダメージなど多くのサポートがあるため、いろんな編成に使いやすくなっているっていう性能になってます。バフの数値だけ見るととても低く感じますが、撃破特攻の数値が高ければ余ダメを最大 70% 近くまで伸ばせるので、意外とダメージアップっていうところも高くなっています。続いて花火です。花火に関してはブローニャと似た性能なんですが、バフは会心ダメージアップになっており、ブローニャとはちょっと違った性能になります。また行動中も 50% アップになっているため、即行動ではないんですが攻撃力バフや SP 消費バフなど様々な効果で差別化ができるっていうのがありますね。最後にロビンです。ロビンは全体に油断アップとなるので、ダブルアタッカーなどアタッカーを多く組む編成だと相性が良くなってますね。全体バフが魅力的なので、速度の速いアタッカーや手数の多い編成に合わせやすいっていうのが性能となってます。それでは続いて必殺技を見ていきたいと思います。必殺技に関してブローニャからです。でブローニャに関してなんですが、他の調和のように特殊効果がない代わりに性能が高めっていうところです。全体にバフを配れるので、必殺技の後に一気に畳みかけることができるのは相変わらず優秀な工場キャラだなと思います。続いてルアンです。
ルアンに関してですが、全体性貫通のバフと弱点撃破の敵を再度行動不能にする遅延効果があります。火力アップのバフは唯一ないキャラとなりますが、自身で火力アップするようなアタッカーと相性が良くなっています。ただしこの全体性貫通が強すぎる能力なので、結果的に火力アップの補助になるのがいいところっていうところですね。続いて花火です。花火は SP 回復がある分バフの性能は少なめとなっています。そもそも SP 消費が多く火力高めのアタッカーと組むことが多いので、 SP 貢献だけで十分な性能というところがあるんですよね。これはこれで救われるキャラが多いので、バフよりも SP 回復でアタッカーの動きを止めないことが火力を維持することにつながるという意味で強くなっています。なのでバフの数値を見ると少ないなと思うかもしれないですが、それ以上の貢献度があるというところですね。それでは最後にロビンなんですが、攻撃力アップのバフと負荷ダメージになります。攻撃力アップは少ない数値に見えますが、低運のように上限が用意されてないようなので、かなり強力なところかなと思いますね。しかも攻撃力を元に負荷ダメージを与えるので、火力の補助もできるというところです。これに関しては他の調和ではないところですね。ただこの間に SP が回復できないっていうのがありますので、アタッカーは速度高めの SP を抑えれる味方が相性良さそうだなと思います。ただここでロビンについて補足をしていくと、一突すると全く変わった化け物になります。というのも必殺技に全体性貫通 24% が付与されるからですね。これはルアンに匹敵する能力となっています。ブローニャ並みのバフとルアンの1000倍特許である全体貫通を得られるので、かなり強いかなっていうところですね。もちろん無凸でもロビンに関しては強いなと思っていたんですが、ロビンは凸をすると調和に新しい風をもたらしそうな性能となっています。スキルや必殺技、実数値を見ながらの話については以上となります。それではアタッカーとの相性を見ていきましょう。こちらは現環境の編成を元に並べていきます。そのためロビンは性能から見た予想となっていきますね。またそれぞれの表で相性順に並べていきたいと思いますが、アタッカーは黄泉、陰月、レイシオ、ケイゲン、ゼーレ、カフカ、ブラックスワン、トパーズ、ジン、アルジェンティ、ヒメコ、クラーラの星5を採用して話していきます。で、組み分けに関してなんですけど、 S は最適、 A は普通に使える、 B は使うときに注意が必要っていう風に分けてます。これに関してはね、最近の編成の傾向だったりとか、個人で実際使った時の使用感を元にまとめてますので、その点はご了承ください。ではやっていきましょう。それではまずブローニャからいきたいと思います。 S に関しては軽流と陣になります。これは自身でバフが漏れるっていうのが特徴ですね。また初動によって効果を発揮する軽流はブローニャと非常に相性が良くなっています。A に関しては黄泉、陰月、ゼーレ、アルジェンティとなってます。まあ普通に使えるっていうところですね。会心バフが無駄にならないっていうところもあります。続いて B です。ちょっと難しいかなっていうところですね。まあ追加攻撃や持続パーティーと相性が悪い傾向のキャラが多くなっています。またクラーラはカウンター主力なので早くしない方がいいっていうのもありますね。続いてルアンです。ルアンに関しては S にほとんどのキャラが入るようになっています。っていうかルアンの適性がありすぎるので、そんなに気にしなくていいなっていうところですね。まあ、性能が人生削り特化なので、キャラクターを選ばず組み合わせれるっていうのがいいです。最適というか大体の編成入れれていれば問題はないっていうところですね。とりあえず入れとけというキャラになります。続いて花火です。花火に関しては S は黄泉、陰月、レイシオ、ケイゲン、ゼーレ、トパーズ、アルジェンティ、ヒメコとなります。まあ、見てもらった通り SP の消費が激しかったり、編成的に SP を多く使いたい編成の時に入れるといいなっていうところです。続いて A に関しては軽流陣になります。まあもちろんこの2人 S でもいいんですけど、ブローニャと比較した時にそれよりか劣るなっていうのがあったので A にしてます。最後に B ですね。カフカ、ブラックスワン、クラーラです。こちらに関しては持続キャラは会心ダメージバフが無駄になるので、組み合わせがちょっと難しいなっていうのがありますね。というかバフがもったいないっていうのが正直なところです。それでは最後にロビンです。ロビンに関しては S はレイシオ、カフカ、ブラックスワン、トパーズとなってます。持続パーティーと追加攻撃持ちっていうところですね。でレイシオとトパーズに関しては単体でガンガン攻撃できるので、正直合わせるのが一番いいかなと思います。
もちろんロビンに関しては追加攻撃特化のバフっていうのもありますので、もちろん相性が良くなってますね。また攻撃力アップのバフがあるので、カフカやブラックスワンといった持続パーティーとも相性が良くなってます。 A に関してはゼール、ケイリュウ、クラーラですね。こちらも攻撃力上がればそれなりに火力が出るっていうところです。ただ B がちょっと厳しいところですね。ヨミ、インゲツ、ケイゲン、ジン、アルジェンティ、ヒメコとなります。まあ、追加攻撃とか持続ダメージと相性が良くなってる分、 SP 消費が激しい味方だとちょっと合わせづらいっていうところです。また必殺技中の SP 回復ができないっていうことを考えると、そういった点でも SP 消費が多いアタッカーはかなり難しいんですよね。それよりか他の調和と組み合わせた方がより性能を活かせるかなっていうところで、 B のメンバーはこんな感じになっています。まあ、編成に関しては個人の主観とか、まあ、実際使って合ってるか合ってないかとかいろいろ調べた結果となってますので、ちょっと違いがあるかと思いますが、参考程度に見てもらえればと思います。比較をしてきましたが、どの調和キャラも非常に強い部分があるかなっていうのが分かったかなと思います。結局ね、どれが調和強いんですかっていうのもあるんですけど、まあ見てもらうと扱うアタッカーによって変わってくるので、手持ちとの相談っていう感じになるんですよね。例えば相談するところっていうか考えるところで言うと、ブローニャに関しては SP を抑えつつ火力が出せるお手軽なアタッカーと相性がいいです。ルアンに関してはまんべんなく使えるサポート特化なので、どのアタッカーとも相性がいい、まあ入れやすいっていうところです。花火に関してはどこでも入れることは確かにいいんですけど、 SP 消費の激しい銃撃型のアタッカーとかとは相性がさらに良くなっています。最後にロビンは追加攻撃編成や攻撃力重視の持続編成といった特殊編成と相性がいいっていうところがありますね。まあ、こんな感じでね、それぞれの適性を見ていくと、各アタッカーに合わせた調和キャラのラインナップが揃ったなっていう感じがわかるかと思います。まあ、実際のところ自分が調和キャラをどうやって扱っているのかっていうのを考えた時なんですけど、正直アタッカーの相性としか見てなくて、それで組み合わせてる感じなんですよね。調和キャラ全部持ってますが、合わせ方って本当適正かどうかみたいなところがあります。で、優劣があるかっていうよりもキャラの相性の幅の広さで選んで使っているってところがありますね。そういった意味ではルアンに関してはキャラ相性がとても良く、困ったら入れるくらいの感覚だったりもします。ルアンを入れた状態でさらに火力を出したいなと感じたら、アタッカーの性質に合わせてブローニャや花火を使い分けるっていう感じなんですよね。どちらが優先かって言われると比較的ルアンが優先にしてることが多いかなっていう感じです。で、ロビンに関してなんですけど、追加攻撃特化になるであろう性能なので、追加攻撃編成でルアンを使わなくなるなっていう感じでした。ルアンの負担が減るっていうところですね。編成の優先度が落ちる分ルアンに余裕ができるので、個人的にはありがたいキャラ実装だなと思います。2編成使う高難易度とかだとすごくありがたいところなんですよね。またロビンに関しては1突するとルアンの全体性貫通も使えるようになります。これはルアンと同じ性能が手に入るので、調和2枚編成などの編成負担が減らせそうで面白そうだなと思います。そういった点を見てみると、ロビンは結構ヤバいキャラになるかもなという期待もありますね。ちなみになんですが、限定ガチャの優先度を話しておくと、これは個人的な意見です。個人的な意見なんですが、ルアン、花火、ロビンという感じです。ブローニャに関しては工場で引くっていうのは難しいんでね、あの優先度は落ちるかなっていうところです。あとは編成依存を考えると、やっぱルアンの使い回しはかなり強いかなと思いますので、そういった意味では個人的にはルアンが一番っていう感覚ですね。ということで、ご視聴ありがとうございました。今回の動画楽しかった、役に立ったという方がいましたら、よければチャンネル登録、高評価よろしくお願いします。それではまた次回お会いしましょう。バイバイ。